はいどうも、今日ちょっとね15年ぶりに風邪をひいてしまいました。声はちょっと違いますけど、BS スカパーさんの方で、撮影無事に終わりました。いやもうちょっと声が心配だったんですけど、なんとか終わりました。以上です。そうだ、ここ東京メディアセンターですね、はいの、私の控室からでした。いやもう15年ぶりに風邪ひいてしまいました。でも無事に終わってよかったです。以上です。はい